抱っこで持っていくか。しかないね。ロックした？あれなんだ。こっちだよ。多いの。揺れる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 。
型の散歩みたいな。黒持ってきてないじゃん。うんこした時用の。持ってきてるよ、黒。で、今。あ、今持ってきてる。確かに。手づかみ。あれがティッシュ持ってる。そうなの。いい岩が流れてたんだよね。駐車場への近道じゃん。こっち駐車場戻っちゃうんじゃないの？この上が何か。なんかあんのかな。上行ってみる。こっち駐車場戻んじゃない？階段登れない。階段のタルタンも登れる。ダメだダメだ。モコタンダメだ。モコタン階段登れない事件。タルタンは登れるのにモコタンは登れない時点。あれじゃないの？ここは大丈夫じゃないの？ここは大丈夫。あ、ここは池だ。ここは池だ、ここは池だ。あ、しかしながら階段はどうだ？階段はモコタンなんとびっくり。登れた登れた。ダメじゃん、こっち駐車場戻ったらカートを取りに行けないじゃん。うわー、すごい。ここは前もやってたのかな。
やばい、うんこだ。これ何くっつけてんの？琥珀と一緒じゃん。琥珀並みにいろんなものくっつけてた気したね。転がってみたらいいよ。わからん。はい。確かに都市型犬だ。いたいた。ここはいいかな、下ろして。違う、人がの行き交いとなんか自分の歩くスペースが悪いと止まるじゃん。なんか嫌なところがあったらさ、でそんなに止まってたから抱えていましたよ。こうやってこうやって歩かないんだもん、この人。じゃあ帰りましょう。あ、ワンちゃんが。いやー、こっからは暑いな。いやー、暑いよこれ。暑いよこれ。ここで水飲んでくれないかな。
や無理だな。黒田の滝なんだけどさ、入れ物がないんだわ、入れ物が。忘れちゃったんだよ。いや、出したんだよ、入れ物から。ミストをやってくれてるだけすごい若干気持ちはいい。あー涼しい。ミストが涼しいな。ミストが涼しい。お母の手の上に水を出してください。誰か出してくれないのかな、この間の水を。そうじゃない。あ、冷たい。飲んでる。追い水して食べた。追い水。みんなこぼれてく。これ手からもうでも舐めてる。なんかないかこれ。追い水。絶対喉乾いてるこれ。頑張れ。すぐ飲んで。こっちはサロタンの方は全然水が入ってないよ。忘れちゃってですね。暑いんですよ。追い水。いいんじゃない？ちょっと飲んだから。いけた？今日は暑いですね。暑いですね。中は涼しくてよかったけど。そう。毛があるから暑い。あれ、珍しく吠えない。暑いからかな。吠えるので。こっちが吠えるんですよ、よく。人に対して。こっちは吠えないんですけど。怖いね。あ、怒り始めた。怒んなよ。いやー、トイレシートにみんな水がこぼれた。戻るかね。じゃあ、はい、暑いですね。はい。暑い。暑いからね。よし、行くぞ。いや、乗ったらつらいかな。ね。ありがとうございます。すげえいっぱいアイスある。すげえいっぱいアイスある。お母さん、タルさん見てるから。ずんだ？まさか。ずんだがある。栃木でオリジナルレモン牛乳。美味しそうじゃん。ずんだ。あっちか。あっちだったよ。あれだ。あなた。ここに。
もう共鳴しちゃう。共鳴しちゃう。共鳴しちゃう。あ、かき氷あるじゃん。まえたんかき氷食べたい。毛が落ちてる。じゃあ言おう、かき氷言ってきな。お父さん言ってきて。はい。いいね。かわいいね。かわいいね。かわいいね。誰がかわいい。あ、降りないよ。母すごい。母言ってた。ラムネ200円。ラムネ200円。ラムネ、ごめんなさい。ラムネ。すごい。一瞬だから。なんだっけ